おはようございます。じゃじゃーん。最近使ってる名詞、これ。あれこれ。これ。これか。です。背景に出してます。はい。おはようございます。おはようございます。谷脇美子です。ですね。7月末まで、この、選挙ポスター風フライヤー名刺、こちらの制作をお得な価格で受け付けています。8月1日から値上げしようと思っているので、気になってるんだよねっていう方は今のうちにぜひお申し込みお願いします。申し込み手続きだけ月内、7月いっぱいにしていただけたら価格はそれで大丈夫なので、制作はその後からでも大丈夫です。はい。ではですね、なぜ私がこういった名刺を作り始めたのかを説明させてくださいね。実は私、そんなに人と話すのが上手なわけじゃないんですよ。あの、なんていうの、どっちかっていうと、人に話しかけたりとかが得意じゃないので、なのでよく、小道具をですね、すだまパッカンとか用意してたりするんですけど、名刺もその仕掛けの一つです。こういった突っ込みどころ満載の名刺をもう渡すとね、ピンクホラ貝って何ですかとか、この、アル、アルキミコって何ですかとか、この415って何ですかねとか、占い師ってありますけど、どんな占いなんですかとか、開運ハンコさんかこれ何ですかっていうふうに、まあ、誰か、目の前の人は大概どこかに質問してくれるんですよ。自分が気になったところね。なので、自分のやってる活動を全部盛り込んで、全部入りにしておいて、これ何ですかって聞かれたところから説明させていただくっていう技を使っています。はい。で、自分の顔写真をね、入れるのってどうなのっていうのあるんですけど、でも、まあ、Facebook とかって自分の顔入れてるから、誰と繋がってるかとかも分かって便利ですけど、まあ、最近LINE はやってるけど、とかいう人が多くてね、LINE だと顔が分かんなかったりするんですよね。そうすると、名前と顔が一致する名刺っていうのって、もらった人にとってもね、便利。あ、こういう人だったねって分かるので作っています。もともとは、最近なぎ祭りっていうのをね、愛媛で会った時に、なぎ祭りで会う人たち、自己紹介用にさ、作ったら面白いんじゃないっていうので始めました。はい。で、9月は、香取祭りというのがやっぱり愛媛でありますし、あの、一枚でね、自分の紹介ができるって結構いいと思うんですよね。で、名刺以外にも、画像としてね、ネット上で使ったりとか、あの、なんだろう。自分の顔写真の代わりにね、はめるということもできるので、ぜひ、この機会にお作りになってみてはいかがでしょうか。なんか、そっか、やってるんだけど宣伝ちゃんとしてないなっていうのを思い立ったので、お知らせしています。まずは今月末まではお得です。うん。で、定価はあるんですけど、例によってハニーちゃんとの関係性で、価格設定が値引きランクがあります。お問い合わせください。一応定価ベースでは、この画像だけだと6600円。でも、誰かのご紹介があれば5500円です。すでに私のこれを見て申し込んでくれたら5500円ですね。で、名刺のデータ、ネットの、なんだっけ、ラクスルで刷ってるんですけど、カラー裏表のデータを作って入稿するまでやりますので、そこまでつけて、画像と名刺データ両方で、定価1万1000円。それがご紹介あり。まあ、この動画見たら、ハニーちゃんからの紹介って書けばいいんで、9900円になります。ちなみに、アマプラアカデミーメンバーはもうちょっと安くなります。はい。それでは、ぜひぜひ、面白名刺をお試しくださいの話でした。今日は、えっと、
ソーイングカフェに行った後に、新作映画の、もし徳川家康が総理大臣だったらを見てこようと思っています。そして明日はエルメス、十和子の3ロジックのお世話、C ロジックの講座の日です。それでは、そう、そんでね、ソーイングカフェに行った時もこの名刺のおかげで大盛り上がりでしたよ。一体何の人なんですか？あなたのこのピンクの髪は何ですか？そこからですよね。でも、そこで、とっても大きなインパクトを与えて、次に会う時話が盛り上がりました。ということで、今日も一日ご機嫌にお過ごしください。またねー。いってらっしゃい。